皆さんこんにちは、滝沢勝成でございます。本日は初めてのスラップベース講座の最後の4本目のドアでございます。みんなもの、よくここまでたどり着いたみたいな感じでございます。まあ普通に途中までさ、そのめちゃめちゃむずーっつってこう萎える時もあれば、なんかもう指が痛えみたいな感じで萎える時もあれば、結構まあね、なんだかんで大変だったと思うんですよ。それをですね、こう乗り越えてこの4本目の動画までたどり着いていただいて本当にありがとうございます。もうちょっと乗り越えるとですね、スラップめっちゃ楽しくなってくるので、ぜひそこまで一緒にたどり着ければ、幸いでございます。前回予告した通り、この動画では左手のゴーストノートという新しい要素を練習していきます。早速いきましょう。まずこの4本の指をこのどこでもいいんで、まあ、5フレット7フレット付近にこのパターンと、軽く触れた状態にします。でここから人差し指以外、人差し指はそのままで、人差し指以外の3本、中指、薬指、小指の3本をパッと、指を広げます。で、こっから指を落とすような感じにして、この弦を叩きます。これが今日習得する左手ゴーストという奏法です。簡単そうにやってるけどね、やってみるとね、意外とね、むずくねって、なるかと思います。こんな感じ、指をこの伸ばします。でこの伸ばしたところからパタンと指を閉じて音を鳴らしていく。閉じた時にこの弦をこのフレットにこの当てて、このパチンって音を出すわけですね。こんな感じで、いくつかポイントがあります。まず1つ目、指は伸ばしましょう。指をこうね、曲げてしまうとこの横弦してしまうんで、この指はできるだけまっすぐにした状態、伸ばした状態でこの指のそれぞれの付け根のところから動かしてパタパタとしていきます。この付け根以外のこの真ん中の辺の関節がこう曲がってしまって、このね、指がこのアーチ状に丸まってしまうと、うまくこのゴーストが打てなくなってしまうので、ここはもうずっとこうまっすぐです。まっすぐな状態、まっすぐな状態で指の付け根から指を動かしてゴーストを出していきます。これがまずポイント1で、2つ目のポイントとしては、勢いよくいくんですけれども、ギューッと握らずに運指をするということです。勢いよくパタンと行くんだけれども、ギューッと握ってしまうと横弦しちゃうんですよ。極端に悪くやるとこういうこと。なんかそういうスリップノートのオープニングみたいな音がなってしまうんですけれども、こうじゃなくてこの音程はつかないんです。パタッと、本当にこのね、弦をこのフレットに叩きつけた時の叩いた音だけが鳴る状態って感じです。こんな感じ。最初はこれね、めちゃくちゃ難しいと思うんで、もうこれだけにひたすら繰り返してください。もうなんかながら練習とかでもいいです。なんか動画見ながらとか、もう今もそのね、動画見ながら、練習しながらとかでもいいですし、なんかこう、ね、映画見ながら、なんかこうね、食事しながら、なんかのんびりしながらとか、考え事しながら、お手洗いでこの、お手洗いでこう座ってる時とか、もういつでもいいんで、もうずっとこうね、パタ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 、してください。そうするとだんだんこうなんか慣れてきます。この付け根から動かすという動作に。で、人差し指はもうそのままです。人差し指も一緒にこうね、わーっといっちゃうと、ちょっと強すぎるというか、ミュートができなくなってしまうので、人差し指は基本的にこのままできます。こんな感じ。そうですね、もう一つちょっとこうね、強いて言うならば、ポイントを挙げるとしたならば、この勢いよくいくわけなんですけれども、この指が、なんだろう、その叩く前に、その、ゴーストをする前に、この遠い方が勢いよくいきやすいじゃないですか。なんでこうたまにこのめちゃめちゃ近いところからこのゴースト行こうとする人がいるんですけども、これ結構難しいんで、できるだけ遠くからこの勢いよくこのスパンと指を落とすっていう感じで、イメージやっていただくと良いかなと思います。こんな感じ、何度も何度もパタパタしましょう。もう常にパタパタし続けましょう。パタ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 、結構地味ですね。なんか某専門学校の最初のこのスラップの授業ではなんかずっとこれをね、何百回もやらされるらしいんですよ。ずっとこうパタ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 するんですって。まあでもそのぐらい、すごい大事な、要素なので、もうなんかながら練習でね、ひたすら繰り返していただけますと幸いでございます。これがその左手ゴーストという、今日新しい要素の奏法です。で、ちょっくら、フレーズに行きましょう。ちょっとパタパタしながら見てください。パタパタしながら。フレーズに行きます。このフレーズ、この4本目の動画で習得するべきフレーズは、これです。ワン、ツー、スリー、フォー。
敗しましたけど。フレーズを練習していこうかなと思います。ゴーストを組み合わせたフレーズでございます。レッツトライ。まず最初このパクツっていう動きを練習します。パクツパクツパクツ、こんな動き。パはまずその予言の解放です。パで、その次パ、左手のゴースト早速きます。左手ゴーストパクパクパクで、この左手のゴーストをした状態でサンピングゴーストです。パクツ。これがパクツ。で、これを2パクツします。2パクツ、2パクツ。パクツ、パクツ。こんな感じ。ポイントとしてはそのパクツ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 って16音符にするんじゃなくて、このねもうひたすらこの連続して、6連符っぽく弾くこと。パクツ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 、トマトトマトトマトじゃなくてトマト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 じゃなくてトマトトマトトマトと、こんな感じです。悪くやるとこれ NG。 パクツパクツ、こんな感じで2パクツしてください。パクツパクツで、その次 3弦の5フレットをプルします。プルで、プルしたら、7フレットをハンマリングします。まあ小指ないしは薬指とかでハンマリング、プリとパクツパクツプリパクツパクツプリパクツパクツプリ、これです。パクツパクツプリパクツパクツプリパクツパクツプリ、どうでしょう。パクツパクツプリパクツパクツプリ、これがまず基本のビートでございます。ちょっとむずいですよね。まあ後でその細かく解説するんで、とりあえずちょっと、一旦手順の方いきましょう。まずこのパクツパクツプリをですね、 3します。3パクツパクツプリ、3パクツパクツプリします。で、4小節目、その次は、ツパクツパクですね。ちょっと手順が変わります。ツパクになります。ツサンピングゴースト、ツパクツパクって感じになります。ツが来てパが来て、で左手ゴースト、ツパク、さっきのパクツじゃなくてツパクで、その後一緒です。ツパクがあってパクツが来ると。今までそのパクツパクツプリパクツパクツプリだったじゃないですか。で、4小節目はそのパクツパクツの1個目のそのパクツがツパクになるんですよ。ツパクパクツプリツパクパクツプリ、このパクツは変わりません。ツパクパクツプリツパクパクツプリと、ツパクパクツプリツパクパクツプリツパクパクツプリ
こんな感じになります。つぱくぱくつぷり、なんでも本当はこうねパクツをひたすら練習する音ですね。パクツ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 、これができればもう普通にもうダダダといけるようになるかと思いますので、ちょっと頑張って練習をしてみてくださいませ。ちょっとゆっくりいきましょう。いきます。ワンツースリーフォー、パクツパクツプリ、パクツパクツプリ、パクツパクツパリツ、パクパクツプリ、パクツパクツプリ、パクツツパクツパクツプリ、こんな感じでございます。ちょっとプール失敗した。まあこんな感じのフレーズでございます。やっぱこうねゴーストが入ることによってこう、ね、手順がすごいこう、ね、めちゃめちゃ増えるから、この音数がねこのガーって増えて、なんかこう派手に聞こえるんですよ。なんかこうパッと聞くと中でなんかすげえなんか音がベベベってなってきて、うわすげえって感じがしませんか。これがねそのねスラップの醍醐味といいますか、この左手ゴーストの醍醐味でございます。ちょっと頑張って練習していただければって感じです。手順が分かったらもうあとはひたすらもう繰り返して繰り返してって感じですね。でそのポイント、うまく弾くためのポイントに関しては本当もうね今までねその説明してきたものの本当集大成です。そのサンピングしたらもうねすぐこのね A ポイントがあったらその B ポイントに来た時にもすぐプルができるようにするとか、この使わない指をその使って、使わない指でこの使わない弦を触ってこのミュートをするとか、でさっき言ってたこの人差し指を軸にしてこの3本指でこのねゴーストを打つとか、今まで気をつけてきたことを、注意してきたことを、意識してきたことをもうここでもうフルに発揮をするわけでございます。そうするともっとこのいい感じで弾けるようになってくるかと思いますので、頑張って練習していただきますと幸いでございます。最後ちょっとおまけ、パクツパクツとやってるんですけども、このパクツパクツってやってるここのところ、まあ、この真ん中つなぎ目、ここここ、このつなぎ目、このつなぎ目、ここのところ、ここここ、ここでそのいわゆるそのねダブルって言い方をするんですけども、このね親指が2つ同時に、あ同時じゃないか、2つこの連続で打ってるわけじゃないですか。これがね最初ねめっちゃまずいんですよ。でこのダブルを打つためにはこの手首の動きがねもう必要不可欠でして、これね親指ね腕がねこうやってやるとね、すっげー大変なんです。手首を使ってペペペペペ、こうじゃない、こう親指がこの手首を使ってこうじゃないって感じでやると、うまくいくかと思います。で、このダブルを習得するとめっちゃ早く弾けるようになります。こんなんでちょっと調子に乗りすぎたんで、この音がいけるかな。ちょっと惜しいですね。まあ、こんな感じのこともできるようになるので、ちょっとこの、ね、ダブルの練習、一緒頑張っていっていただきますと幸いでございます。なんかあったんですよね、このまあいいや、ちょっと難しいからね、忘れてください、今の話は。まあそんな感じで、このダブルっていう動作があるっていうことをね、ちょっと片隅に入れていただけると、幸いでございます。そんな感じ、どうでしたでしょうか。全部で4本の動画、ガーッとやってみると意外と難しくてですね、まだなかなか習得できないこともたくさんあるかと思います。けどね、そのできないことを楽しむみたいな気持ちで、チャレンジしていただきますと幸いでございます。できないことを、なんかね、できるまでにその持っていく過程を楽しみながら、で、こんなうまくフレーズが弾くようになってきたりとか、そのフレーズがかっこよくなってきたならば、おー俺できなかったのにやっとできるようになってきたぜみたいな感じで、そのできる喜びみたいなね、その達成感みたいなのを大事に、一緒に練習していただけますと幸いでございます。でこっからそのなんて言うんだろう、そのまあスラップの基礎的なことは身につきました。じゃあこっから、どんな練習をしていけばいいかと、もっといいスラッパーになるためにはどんな練習をしたらいいか、もっといいスラップフレーズを弾けるようになるためには、引き出しを増やすためには何をしたらいいかという話をさせていただきますと、もうねすごく単純でコピーです、コピー、もしくはそのベースマガジンとかそういった、ね、雑誌を、たくさん買うようにしましょう。そうすると結構ねそのフレーズがさ、その、ね、練習フレーズみたいな感じで雑誌の中に載ったりとかするんですよ。結構そういうのね練習するだけでもすごい面白かったりとかするので、コピーをする、雑誌を買う、この2つがですねもう基本的になってくるかと思います。
でそのいろんなスラッパーさん、まあ、そのスラッパーベーシストいらっしゃるわけなんですけども、ベースマガジンとか買えばさ、やっぱそういうベーシストを知ることにもつながりますし、すげえ分かりやすいところでいくとそのマーカス・ミラーとかさいるわけで、そういった方をその知ったらちょっと CD を聞いてみたりとかね、あの YouTube でこのマーカス・ミラーライブとか、マーカス・ミラーなんかカバーとかやったりとかすると弾いてる人とかたくさん出てくるじゃないですか。そういうのをこう聞いたりとかして、ああこれかっこいいな、やってみたいなってなったら、そういうのをねひたすらこう突き詰めるカバーしていくっていう感じにやっていくと、面白いのかなという感じでございます。で、それをねどんどん繰り返していって、いろんなスラップフレーズを消化していって、どんどん上手くなっていってっていう、そういういい循環が生まれると最高だなと思いますので、もしこれからまたたくさんスラップフレーズを、習得したかったら、そんなことも考えていただけますと幸いでございます。それでは今回の動画結構長くなりましたけども、以上で終わりにさせていただきましょう。サンピング、プル、そしてこのゴーストと左手ゴースト、これができれば世の中のフレーズの8割ぐらいの、スラップフレーズはもうほぼほぼできるはずなので、そのぐらい基礎的なところなので、その今日覚えた、今回覚えた知識を武器に、いろんなところに、いろんなフレーズにチャレンジしていただければ幸いでございます。一部あのビクタウッテみたいな、ああいう超絶バカテクになってくると、ちょっと全然違う要素が必要だったりとかするんですけども、この基本的なフレーズを武器に、いろんなフレーズにチャレンジしていただいて、スラップフレーズを楽しんでいただけましたら、これで幸いでございます。それではまた違う動画でお会いいたしましょう。最後まで長い間ありがとうございました。バイ、さよなら。